では、1P 側が竜使いのプリキュアさん、対する 2P 側がザンギエフ使いの板橋ザンギエフ。さあ、組み合わせはですね、はいはい、さあ竜がちょっと足払い打つにザンギエフの首に追われてしまったりとか、はいはい、あと波動打つにも、まあ、ザンギが EX のバニーとか溜まってたり、はい、が取ってしまったりすると非常に面倒くさいんで、竜側は結構神経を使いますね。さあコマンドミスか、 EX バニシンが出なかった板橋ザンギフ、思わず首をかしげる。さあ竜側は対空の意識が本当に面倒くさいです、この組み合わせ。さあウルコンメス波動を決めることができなかったプリキュア、しかし体力的にはかなり追い詰める形。さあこの後の置き攻め注目ですよ。さあやはりワンチャンから一発持っていきます。一本目を先取したのは 2P 側板橋ザンギエフ。ラウンドは2、ウルコンゲージをしっかり貯めていく板材に対して、さあ一歩前に踏み出る 1P 側プリキュア、コンボ。さあ置き攻めが非常に面倒くさい。体力、お、さあ置き攻め、この後さあ表、あっとこのミサイタイか、先ほどとは打って変わって 2P 側の板橋残業、あーっと、さあちょっとブリキュアさんミスが多かったかな。さあ勝ったのはザンギエ。